皆さんこんにちは。車マイスター元でございます。今回ご紹介するのは私の愛車718Kマン、こちらのコールドスタートから暖気、こちらについてご紹介したいと思います。コールドスタートというのは、長時間の停車の後、エンジンが完全に冷え切った状態、こちらからエンジンをスタートさせる、このことをコールドスタートと言います。そして最近の車に必要かと問われている暖気、これについてまでご紹介したいと思います。それではエンジンかけてみましょう。このようにコールドスタートのエンジン音ですね、スタートの音が非常に大きくなっています。アイドリング回転も、こちらも1400ですね、1400回転まで、針が上がってますね。すなわち、アイドリング状態としてはかなり高い回転数で、キープしていると。これがコールドスタートの特徴ですね。そして、ここから暖気に入ります。しばらく、してますと、このエンジン回転ですね、こちらがスッと下がってきます。この下がった段階で、暖気終了と考えてもいいと思います。こちらですね、大体800回転ぐらいまで下がりましたね。これで、暖気終了ですね。本来ですともう少し暖気しててもいいと思うんですが、やはり、今問題になってます CO2 の問題ですね。あまり無駄に排出してもしょうがないと、そういった問題もあるので、暖気はしなくてもいいんじゃないかと、そう言って言われていることもありますが、私はやはり車を大事にしたいと、エンジンも大事にしたいと思うのであれば、少なからずも暖気はした方がいいと思います。ちなみにこちらのポルシェのエンジンというのはドライ散布方式という作りになっております。こちら何かと言いますと、エンジン内に回ってますエンジンオイルですね、こちらをオイルポンプを使って強制的にエンジンの中に、均一な圧でエンジンオイルを潤滑させると、そういった仕組みになっております。すなわちエンジン内のエンジンオイルの圧が一定ということですと、すなわちレスポンスが非常に高度なレスポンスが可能となるわけなんですね。したがって例えばこのようにですね、なかなか一般の車では味わえないこの針の動きですね。特にこの針の上がった後の落ち方、この落ち方早いですよね。これはやっぱりドライ散布ならではなんです。よく言われるのがポルシェのこのメーターですね。メーターのこの針の先には石がついていて、それで重さでストーンと落ちるんだというような言われ方もするぐらいストーンと落ちるんですね。これ気持ちいいですね。これによってポルシェの高度なエンジンのレスポンス、これが可能となるわけなんですね。はい、今回はポルシェのコールドスタート、そして暖気、そしてドライ散布方式、こちらについてご紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか。よろしければチャンネル登録、高評価の方いただければ幸いです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。